おはようございます。軽トラ野郎です。暑いです。こう窓閉め切って作業するにはちょっとどうなのかなって思ってるんですけど、今日はスピーカーがダメなので交換をしようと思います。なんか謎のセンタースピーカーが1丁ついてるだけで、純正の右側のスピーカーは鳴らなく、左側にはもともとスピーカーの設定がないので、なんとかしなきゃなと思ってたんですけど、これです。箱違うんですけど、アルパインの 2A の10センチのスピーカーが2つありますので、これを今日は、ダッシュボードの中に埋め込んで、ラジオがちゃんと聞こえるようにしたいと思います。いきなり出来上がってるかもしれませんが、ちょっとやってみたいと思います。暑いです。人ばかすなんて地獄に沈み込んでやるわ。